皆さん、唐揚げくん好きですか？唐揚げくん。はい、こんにちは。唐揚げくん好きですか？見える？まあいいや。唐揚げくんみんな好きですか？僕は好きです。一つお知らせします。森林公園の駅に来てまで、唐揚げくんは買わないでください。森林公園の駅前にあったローソン。はい。潰れました。はい。お疲れ様でした。なんか資材置き場になってます。ということで、潰れてしまいました。お疲れ様でした。